けど、そう不縁のこともある。例えばそれば君の手を離さずにいたいこととか、フライ夢見たいこととか、初めての世界また追いかけて Let's go 飛び込もうよ。無限大のハッピーその兆しのよう、ほら響く音が Say hello to the fire 寄っているよシャイニング